それではこれから頭のてっぺんから足の指先まで順番に力を抜いていくという方法で催眠に入っていきましょう。自分でも体の各部分の力が抜けていくイメージをしてみてください。まずはベッドかゆったりとできるソファーに深く座ってリラックスしてください。準備ができていなかったら一度止めて、準備ができたらまた再生してくださいね。それでは目を閉じて何度か楽な呼吸をしましょう。すると心が落ち着き、どんどんとリラックスしていきます。そして頭の上にとても綺麗な癒しの光をイメージしてみましょう。その光の色を感じてみましょう。あなたの好きな色でいいですよ。その光を頭の上に感じてみてください。さあ、その光の色は何色でしょうか？どんな形の光ですか？丸いでしょうか？キラキラしているでしょうか？それともぼんやりしているのでしょうか？いいですね。その光から今、癒しの光のシャワーが頭の上に降り注いできます。はい、スーッと頭のてっぺんに光のシャワーが降りてきました。すると頭が楽楽になっていきます。頭皮の緊張が緩んで頭全体が楽になってきます。さあ、癒しの光が今度は顔全体にも降り注いできましたよ。おでこも目も鼻も口もほっぺたもとても気持ちよく楽になってきました。顔の緊張がどんどん緩んで、顔全体が今とてもリラックスしてきました。そしてその光がまぶたを通して眼球から目の奥、脳の方までスーッと入ってきます。その光に包まれていると、目の奥の疲れや緊張もスーッとほぐれて、目の奥から脳の方まで楽楽になっていきます。口からほっぺたもとても気持ちよく楽になってきました。ほっぺたの筋肉が緩んでダラーンとするような、
口の周りの筋肉もスーッと緩んで、口が少し開いてしまうかもしれません。開いてしまっても構わないですし、閉じたまま力だけがスーッと抜けているのを感じててもいいですよ。そして今耳にはいろんな他の音が聞こえているかもしれません。でもどんな音が聞こえていても別に気にはなりません。それどころかいろんな音が聞こえれば聞こえるほどさらに心と体がリラックスしていきます。とても気持ちのいい癒しの世界へぐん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 入っていく。聞こえれば聞こえるほどスーッと深い催眠に入っていく。さあ、それでは光がさらに下に降りてきて首や肩のあたりを癒してくれますよ。はい、スーッと肩のあたりまで降りてきて首の筋肉をゆったりとほぐしてくれる。首がその癒しの光に包まれて首の筋肉の繊維一本一本がパラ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 とほぐれるようなとても気持ちのいい感じ。肩のあたりも同じようにその癒しの光に包まれて光が筋肉の繊維の間にスーッと入っていく。繊維の間に入った光がその固まった筋肉の繊維をパラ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 とほぐすような温かい感じ。温かいかもしれないですし、ひんやりとした感じかもしれない。あなたはどう感じていますか？いいですよ。その感覚を感じていると、どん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 肩の筋肉がほぐれていく。パラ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 とほぐれて、とても力が抜けていく。とてもリラックスしたいい気持ち。さあ、光がさらに下の方まで降りてきますよ。背中から胸の方、そして腕までスーッと降りていく。腕の先まで、指の先まで光に包まれて、腕全体、手のひらも力がスーッと抜けていく。どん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 スーッと抜けていく。すると手首から先がジンジンしてきます。もしかしたら熱く感じることがあるかもしれません。でもそれだけ力が抜けてリラックスしているということですから、気にしなくてもいいですよ。さあ、そして胸のあたりもその光に包まれて緊張がスーッとほぐれていく。
胸のあたりがどんどん楽になって、呼吸をするのもとても楽な感じになってくる。さあ、今度はその光がお腹の中に入ってきますよ。はい、スーッと入って、さあ、その癒しの光がお腹の中のすべての臓器を健康な状態に戻してくれます。さあ、体の中に入ったその光に包まれて、すべての臓器がどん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 健康な状態に戻っていきます。そして体の中からとても楽なリラックスした状態になっていきますよ。さあ、体の外の光はまたスーッとお尻のあたりまで降りてきます。はい、スーッと降りてきて、腰の周りの凝った筋肉の間にもスーッと入って、腰のあたりの筋肉をパラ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 とほぐしてくれます。腰のあたりの辛い感覚や凝り固まった嫌な感じもスーッと消えて、腰のあたりの筋肉がとても楽なリラックスした状態になっていきます。お尻の周り、さあ太もものあたりまで降りてきますよ。はい、スーッと降りていって、お尻の周り、太もものあたりも緊張がどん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 緩んでいきます。スーッと力が抜けて、筋肉がダラーンとして、ぐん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 力が抜けていきます。さらに下がって足の指先まで光が降りてきますよ。はい、スーッと光が降りてきて、膝の周り、足のすね、ふくらはぎ、そして足の指先まで緊張がどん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 緩んでいって、筋肉がダラーンとぐんぐんと力が抜けて、体がどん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 リラックスしていきます。さあ、全身その光に包まれて、心も体もどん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 楽になってきました。どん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 リラックスしていく。さあ、あなたは今、頭のてっぺんから足の指先まで全身の緊張が緩んで力が抜けて、とてもリラックスしています。その穏やかで平和で気持ちのいい感覚をしばらくの間味わってみてください。それでは催眠から覚めていきましょう。私が数字を10数えると、とても気持ちよくすっ